前回紹介しました札幌の柳龍拳師範さん、例のこの糸巻き巻き気功攻撃でどんどん倒しちゃうという、なんと北海道の方ですね、あの方からですね、もう一度また新たなるビデオがご本人より投稿されてきましたね。はい、ました、飛んでます。早速これはこんだけさ生徒がいるんだ。そう、そこがすごいんだよ。ですよ。これでね、今外国人の方がお弟子さんが倒れましたね。でちょっと脇腹を痛めちゃうんですよ。ね、ほら、いててまたこの上条恒彦にですね、柳先生がちょっと「おい、怪我したのか」。ほら、何やってんですかこれ。刮擦自在、直してんのこれ。はい、木で今、おお、本当だ。手当てです。手を当ててこれで治っちゃったと。いやいや、出ましたね。あ、必殺の糸巻き。糸巻き攻撃、糸巻き出ましたね。ああ、逆回転もあるんだなこれ。なんかヨーヨーのチャンピオンみたいですけどね。はい、これは困っちゃいますね。これはですね、前回オンエア終了後、業界関係から問い合わせ殺到。一体どういう業界から問い合わせが殺到したのでしょうか。亀仙人さん大人気ですよね。もう勝手につけんな。お、これちょっと西野先生に似てますね。飛び系ですね。飛び系定番のグレーシートレインからの飛ばしってやつですか。これもよくありますよね、達人系のビデオで気功ブレイクダンス。本当だ。綺麗。